令和2年6月の有効求人倍率は 1.1 倍と、前月より 0.09 ポイントの低下となりました。また、正社員の有効求人倍率は 0.84 倍と、前月から 0.06 ポイントの低下となっております。若干内容について申し上げますと、有効求人倍率の分子であります有効求人数については、前月比で 1.9% 減少したものの、4月や5月と比較すれば、減少幅は大きく縮小いたしました。6月に提出された新規求人数については、前月比で 8.2% 増加となっておりました。こうした要因が減少幅の縮小につながっていると考えております。また、新規求職者数は前月比で 18.2% の増加、過去最大の増加幅となり、かつ2ヶ月連続の増加であります。新型コロナウイルス感染症の影響を受けて離職された方が、求職活動を開始する動きなどが続いており、有効求人倍率の分母である有効求人者数は前月比で 5.4% 増加となっています。このように求人が引き続き減少し、求職者の増加も相まって、有効求人倍率は大きく低下をしたところであります。また本日公表された総務省の労働力調査では、令和2年6月の完全失業率は 2.8% と、前月より 0.1 ポイント低下をしております。完全失業率の分子である完全失業者数は前月より3万人の減少し、分母である労働力人口は、就業者数が前月より増加したこともなり、結果として、完全失業率が低下したというところであります。しかしながら、完全失業者のうち勤め先や事業の都合による離職者は前月より6万人増加をし、5ヶ月連続の増加となっています。雇用者数は前月より13万人減少と3ヶ月連続の減少となっており、引き続きこうした動向をしっかり注意していくことが必要と考えております。また4月に大きく増加した休業者数でありますが、6月は236万人、前月同月差で90万人の増加となり、5月に続いてその増加幅は大きく縮小しているところであります。2ヶ月目の調査世帯のみを対象とした集計結果を分析しますと、5月に休業者であった方の6月の就業状態を見ると、45% の方が休業の継続、約 47% の方が従業者として、完全失業者となった方は約 2% にとどまっており、5月に続いて多くの方が仕事に舞い戻っており、雇用が企業において引き続き雇用の維持に取り組んでいただいているものと認識をしております。現在の雇用情勢は、冒頭申し上げましたように、求人が求職を上回って推移しているものの、求人が引き続き減少しており、求職者の増加も相まって厳しさが見られます。新型コロナウイルス感染症が雇用に与える影響により一層注意する必要があると考えています。最後でありますけれども、マスクの市場供給の改善に伴い、3つの施策を講じたいと考えております。まず現状でありますが、市場におけるマスクの供給量については、7月末には、一般小売における販売量が1月初旬の水準である週1億万枚まで回復をし、8月には国内供給が月で国内供給が10億枚を達成できる見込みとなっているところであります。医療機関や介護施設等が市場でマスクを確保することについて、春先に比べてその環境が変わってきていると考えております。こうしたことを踏まえて、まず現在定期的に行っております医療機関向けのサージカルマスクの優先配布、これまで累計約2億枚配布してまいりましたが、これまでの応急的な対応から国内において必要な備蓄を計画的に確保していくという対応へ移行することとしております。合わせて現場での備蓄用として8100万枚を都道府県及び医療機関に配布をし、一旦優先配布を休止をし、感染拡大に機動的に対応できるように備蓄の強化を行います。ただし、GMIS を活用した緊急配布については引き続き維持をし、新型コロナウイルス感染症に対応する個別の医療機関の緊急ニーズには応えていきたいと考えております。介護施設等への布マスクの配布については、介護施設等の利用者や職員の方の感染拡大を防止する観点から、3月中旬からこれまで累計約6000万枚を国が買い上げ配布をしてまいりました。
これまではすべての対象施設に一律に配布してきたところでありますけれども、現在のマスクの状況を踏まえ、配布を希望する介護施設等に随時配布をするというやり方にしていきたいと考えております。なお、今後に備えて国でも備蓄をすることにしております。合わせて市場の需給が改善したことから、マスクおよびアルコール消毒液との転売規制でありますが、これを解除するための手続きを進めたいと考えております。本規制は昭和48年に制定された国民生活安定緊急措置法に基づき、初めて発動したものでありますが、需給の逼迫が解消されれば解除すべき性質のものであります。現在、いずれの製品も供給量が大幅に増加し、市中での購入が可能な状況になっているため、解除に向けての手続きを進めていきたいと思っております。もっとも解除後も引き続き需給の状況を注視し、高額転売が横行して、これらの製品の購入が困難な状況となれば、躊躇なく転売規制の再実施を検討していく考えであります。今後とも医療機関、介護施設等に必要なマスクが行き渡るよう、マスクの市場、新型コロナウイルス感染症の動向などを踏まえ、必要な施策を講じていきたいと考えております。私の方からは以上です。